上腕の平和への響き、タイムフォーピースで輝く戦場パフォーマンス。グローバルスターが示す新たな使命とは。完全版、上腕タイムフォーピース、戦場ライブを徹底解剖。B クラシックから感動のスピーチ、フィナーレのボンボヤージュまで、瀬戸りと演出に隠された平和へのメッセージを読み解く。2025年8月10日、大阪の海に浮かぶ豪華客船、パシフィックワールド号の船上は、平和への願いと若々しいエネルギーで熱く燃え上がった。グローバルボーイズグループ上腕が、国連パビリオンと国際 NGO ピースボートが共催するレセプション、タイムフォーピースにパフォーマンスゲストとして登場。テレビ朝日の人気番組、おはよう朝日です。おは朝で放送されたこの特別な映像は、上腕の圧倒的なパフォーマンスと、彼らが担う新たな使命を鮮やかに映し出した。この記事では、ビデオに収められた彼らの輝く瞬間を詳細に分析し、上腕がどのように音楽を通じて平和のメッセージを届け、ファンの心を掴んだのかを紐解く。さあ、この感動の船旅に一緒に乗り出そう。タイムフォーピースは、大阪・関西万博の平和と人権テーマウィークに合わせて開催された国際的なレセプションだ。ピースボートが運航する7万8000トンの豪華客船、パシフィックワールド号を舞台に、国連関係者、各国パビリオンの代表、市民社会のリーダーたちが集まり、平和と人間の安全保障について対話と交流を深めた。このイベントは、戦後80年という節目を迎える2025年に、過去の戦争を見つめ、未来の平和を作るというピースボートの理念を体現するもの。上腕の参加は、若者世代の声を世界に届ける象徴的な瞬間となった。彼らのパフォーマンスは、単なるエンターテインメントを超え、音楽を通じた平和へのメッセージとして会場を一つにした。ビデオは、上腕の登場とともに幕を開ける。最初の楽曲は、B クラシック、イングリッシュバージョン。この曲は、ベートーベンの交響曲第5番、運命の荘厳な旋律を背景に、力強いビートと洗練されたメロディーが融合したナンバーだ。アメリカのラジオチャート、メディアベーストップ40ラジオエアプレイで日本のボーイズグループとして初めてランクインしたこの曲は、上腕のグローバルな魅力を象徴する。メンバーは、ダークブラウンやワインレッド、ブラックのスーツに身を包み、クラシカルで大人の雰囲気を漂わせる。舞台の LED スクリーンには、レセプションタイムフォーピースのロゴが映し出され、厳かな空気の中で、彼らのキレのあるダンスが会場を圧倒。歌詞の一部、You know how to play BB クラシックや Check it 1、2、3、4B クラシーが字幕で表示され、観客に力強いメッセージを届ける。上腕のシンクロ率の高いダンスは、11人全員の息がぴったり合った瞬間を捉え、彼らのプロフェッショナリズムを際立たせた。映像は続いて、イベントの背景を紹介するシーンに移る。おは朝のキャスターが、大人げのグローバルボーイズグループ上腕と紹介し、画面には豪華客船の外観が映し出される。青い海を背景にそびえる、パシフィックワールド号の壮大な姿は、イベントのスケールの大きさを物語る。字幕には、上1×国連船上で豪華なライブや、国連などが開催した船上イベントと表示され、上腕が国際的な舞台に立っていることが強調される。このシーンは、視聴者に上腕が単なるアイドルグループではなく、平和という大きなテーマを称存在であることを印象づける。ピースボートの理念と国連の SDGs、持続可能な開発目標が背景にあることで、彼らのパフォーマンスに深い意味が加わる。次に披露されたのは、上腕の最新曲、ラブシーカー。この曲は、ファンキーなポップサウンドと明るいエネルギーが特徴で、会場を一気に活気づけた。スーツ姿のメンバーは変わらないが、雰囲気がガラリと変わり、軽快で遊び心のあるダンスが炸裂する。振り付けにはハートの形を作る動きや、観客を指さすジェスチャーが取り入れられ、会場との一体感を演出。字幕には、今すぐ立ち上がれ、あーえや、スイングイントゥラブ、イエーキャッチマイラブ、ラブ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 といった歌詞が日本語と英語で表示され、国際的な観客にも訴求する工夫が見られる。特に、大阪出身のメンバー金城スカイが MC で、なんでやねんを観客に教える場面は、会場に笑いを誘い、堅苦しいレセプションの雰囲気を和ませた。このユーモアは、
上腕が持つ親しみやすさと大阪ならではの明るさを世界に発信する瞬間だった。ビデオのクライマックスは、上腕のリーダー与那城翔による英語でのスピーチだ。与那城は、沖縄出身であることを紹介し、I was born and raised in 沖縄。I thought long and hard about what to say today, and from which perspective I should speak と語り、自身のルーツを率直に伝える。彼は、What we can do is offer energy and hope through music and performance と続け、上腕の使命として音楽を通じて希望とポジティブなエネルギーを届けることを強調。会場からは大きな拍手が沸き起こり、若者代表としての彼の言葉が心に響いた。このスピーチは、単なるパフォーマンスの枠を超え、上腕が平和への貢献を本気で考える姿勢を示した瞬間だった。映像では、彼の真剣な表情と、観客の温かい反応が丁寧に捉えられている。パフォーマンスの最後は、ボンボヤージュ。フランス語で、良い旅をを意味するこの曲は、戦場という舞台にぴったりの選曲だ。リズミカルな手拍子とともに、観客と上腕が一体となり、華やかなフィナーレを飾った。メンバーが、ありがとうございましたと感謝を述べ、観客の拍手が鳴り響く中、ビデオは幕を閉じる。この瞬間、上腕はエンターテイナーとしてだけでなく、平和のメッセンジャーとしての役割を果たした。このビデオが示す上腕の魅力は、彼らの多様性と適応力にある。B クラシックは洗練された大人の魅力を、ラブシーカーは若々しく親しみやすいエネルギーを、そして、ボンボヤージュは希望に満ちた旅立ちを表現。異なるスタイルを自在に操る彼らのパフォーマンスは、国際的な舞台でも遜色ない。加えて、与那城のスピーチや近情のユーモアある MC は、上腕が単なるパフォーマーではなく、観客と心を通わせる存在であることを証明した。朝の編集も見事で、パフォーマンス映像とイベントの背景説明をバランスよく織り交ぜ、視聴者にわかりやすく、かつ魅力的に伝えている。しかし、このイベントには上腕にとって新たな挑戦も含まれていた。まず、国際的なレセプションというフォーマルな場でのパフォーマンスは、通常のコンサートとは異なる緊張感を伴う。国連関係者や国際 NGO の代表など、普段のファンとは異なる観客を前に、上腕は自分たちの音楽とメッセージをどう届けるかを考えなければならなかった。特に、英語でのスピーチは、与那城にとって大きなプレッシャーだったはずだ。彼は事前に、何をどの立場で話すか悩んだと語っているが、その言葉からは、平和という重いテーマに向き合う真剣さが伝わる。このような場での発言は、言葉の選び方や文化的背景への配慮が求められ、上腕のグローバルな視野が試された瞬間だった。さらに、戦場という特殊な舞台も挑戦の一つだ。パシフィック・ワールド号の劇場型会場は、通常のコンサートホールとは異なり、空間や音響の特性に適応する必要があった。映像からは、LED スクリーンや照明が効果的に使われていることがわかるが、船の揺れや限られたリハーサル時間の中で、完璧なパフォーマンスを届けるのは容易ではなかっただろう。それでも、上腕は息の合ったダンスと安定した歌唱で、プロフェッショナルな姿を見せつけた。この適応力は、彼らが2023年のワールドツアーや、アメリカズ・ゴット・タレントでの経験を通じて培ったものだ。もう一つの課題は、平和というテーマをどうエンターテインメントに落とし込むかだ。ピースボートのイベントは、核兵器廃絶や SDGs など、深刻なテーマを扱う場である。上腕は、こうしたテーマを重くせず、若者らしいエネルギーとポジティブさで伝える役割を担った。川尻蓮がイベント後に語った、原爆という言葉を海外の方は知らないことが多いと初めて知りました。だからこそ、こうした出来事を伝え、若い世代に語り継ぐことが大切との言葉は、彼らがこのイベントを通じて学んだことの深さを示している。この気づきは、上腕が単なるアイドルを超え、社会的な影響力を持つ存在へと成長している証だ。上腕の参加は、日本のエンターテインメント業界においても大きな意味を持つ。日本のボーイズグループが国連や国際 NGO とコラボレーションする例は稀であり、彼らの出演は若者文化と社会課題の橋渡し役としての可能性を示した。ピースボートの公式サイトでは、このイベントの活動報告が後日掲載されるとのことだが、